今回の動画はプリキルが初めて音楽番組バズリズム2に出演したので、うんうん、その感想とあと MV のティーザーもね出ておりますので、ね、はい、その感想もお伝えしたいと思います。そしてなんとスペシャル番組の出演が決定したそうなので、うん、その情報もお届けしたいと思います。プレミアの皆さん、ぜひぜひチャンネル登録高評価よろしくお願いします。はい、初めて音楽番組に出演しましたね。そうね、初めてだね。初めて。なんかあれだね、スタジオ中継とかそのなんかやりとりないから なかったですね。そうそうそう、そう、喋りなかったですね、うん、まあまあまずはパフォーマンスのみっていう感じでしたけど、ね、うん、ファンをね披露してくれましたけど、あの、うん、カンコレと同じ衣装ですかね、赤と黒の衣装でした、うんうん、うん、音楽番組初出演とは思えないぐらい落ち着いて、もう慣れたのかななんか余裕を感じましたよ ね、うん、あのカンコレの時もそうでしたけど、うん、堂々としてますよね。堂々としてる、うん、やっぱずっと踊ってきてるからかな、ファンは。まあそうね、それもあるのかなと思いましたけど、うん、自信になってるんだろうね、うんうん、生歌だったのかなって感じもしましたけどね、うん、まあでも頑張って歌ってんじゃない、うん、歌ってましたよね。すごいすごい、ね、りんこちゃんはやっぱり歌声安定感あるし、うん、歌ちゃんはもうカメラ目線がバッチリしたよ。あの子ほんと緊張してる感じしないね。全然しないですよ ね、 すごいね、リラックスしてますよね。歌ちゃんはなんかもうプロなんだろうねステージの人って感じする、うん、表情管理もね、うん、素晴らしいですし、うんうん、で奈々ちゃんも結構ね表情良かったなと思いました、うん、奈々ちゃんも慣れてきたね。慣れてきましたよね、人見知り奈々が本当にあんなりょんりょん先生にいろいろ言われてたのに表情のことも、ね、忘れちゃうね。そう、もうすっかりプロの顔ですよ、うん、で雪乃ちゃんはやっぱりね、あの衣装やっぱ好きですね私、あの赤いふわっとした衣装、うんうん、かわいいね。あれかわいいですよね。かわいい、すごい。雪乃ちゃんの顔もかわいい顔もなんかずっと顔って言ってんのよ私そうそう、顔がとにかくかわいいって言ってかわいいんですよね。かわいい、そう、もうみんなビジュアルが本当かわいいから、素晴らしかったね。りんちゃんはあのピンク入れてるんでしょうね、色。そうだろうね、また足してくれたんじゃない、うん、ピンクがいいというのを聞いて、ね、聞いてくれたかな、うん、見てくれてるから、うんうんうん、あ、もう入れる入れるって、入れる入れるって、だからデビュー後の活動もピンクでいくのかなっていう、ピンクキープしてくれるんじゃない、うん、ピンクがいいなと思いますよね、うん、はい、まあ、お願いします。お願いしますまずはバズリズムでしたけど、うん、まあ、他の音楽番組もいろいろ出演するのかなっていう感じですよね。してくだろうね、うん、だからそれももちろん楽しみですけど、うん、髪型と衣装が、この衣装だとこの髪型って割と決まってるけど、うん、なんか変えたりするのかなとか、ファンに慣れてるけど、はい、サンバディ供給があるじゃないティザーとか、はいはいはい、それ見てたら、うん、あーなんかそう、そういう感じくんのねみたいな、ちょっと予測できないあーなるほど、うん、ちょっと変えてくんのかなっていう、変えてくんのかなって、うん、感じですよね、うん、で、まあ、今話に出ましたけど、うん、まあ、ティザーが出ておりますが、まあ、個人のものと全体のティザーと2種類ありますけど、うんうん、個人の衣装はダイヤモンドバージョンでした ね。4月だから誕生石はダイヤモンドダイヤモンド、うん、まあそれぞれちょっとファッションチェックしていきたいなと思うんですけど、うん、はい、オスピーがねオスピーがでもなんか思ったんですけど、若い人はピーコといえばファッションチェックっていうのをまず知らないだろうなと思って。そうなの、オスピーのセットじゃないの、あ私がそもそもおすぎも映画か、おすぎは映画ですもんね、うん、ピーコだ、ピーコファッションチェックですけど、うんうん、ピーコがファッションチェックしてたのって多分私小中学生ぐらいに見てたから、え、誰、今誰、今誰がファッションチェックしてるの、ファッションチェックじゃないの、オグネ、オグネ、オグネもちょっと、あ、でもオグネかな、かなから多分今の人たちファッションチェックといえばピーコって言われても、あ、そっか、そう、もうそれが分かったらアラフォー世代だなっていう。そうだね、見てないね、誰だね、誰が今現在ファッションチェックしてるのか ね、 そうだね、ちょっと知りたいですけど、誰なんだろう誰なんだやってんの、そもそもあんのかな、あ、ないのかな、でも私たちはもうピーコ流にそうだよね、膝出しちゃダメだから、膝出しちゃ、ミセスは膝出しちゃダメ、そうそうそう小学生の頃学んだピーコが言ってたから、あ、そうなんだ、30代とかになったら膝出しちゃダメなんだって、ちょっと短いですねって言われたもんね私ね膝がね下がるって言ってたピーコがそうかも、肉がね、そうそう、年取って膝が下がるから乗っかってくんのよ、そうそう、だから膝は出さない方がいいって、うんうんうん、ピーコが言ってたんですよ、うんうんうん、それをね守ってます私は、うん今現在膝出さないようにしてますよ。はい。ピーコの話が長くなっちゃった。まず、奈々ちゃん。奈、う、々、ん、ちゃんは、あの、千鳥格子のワンピースで。奈々ちゃんやっぱり黒似合いますね。似合うね。うん、なんか、モードな、パッとした感じがいいじゃない。いいですよね。余計なもんなくてもいいし。そう、千鳥格子だから、ちょっとニット素材とかなのかなと思ったら、近づいたらスパンコールでしたね。うんうん、すごい派手よね、でも。すごいの、なんていうんですか、このネックレスっていうか、なんかすごいですよね。これで踊るのかな、ガンガンに。ガンガンに、シャラシャラしちゃいますね。ねえ。でも踊るときはちょっとまたカート変えてんのかな、かもしれない、あの動きやすいハードなところはハードなやつでやってるのかな、うんうんうん、
かもしれないですね。これ好き、この衣装好き、いいですよね、うん、大人っぽく見える、うん、うたちゃんもうビッグリボンのワンピースはねもうやっぱり可愛いですよ。そうね、別の動画で言いましたけど、うん、もうビッグリボン大好きなんで私たち。そうね、ビッグリボンしといてっていう、うんうん、露出したいならビッグリボン、肩を出すならビッグリボンなら許すよって、うん、常々言っておりますので。言ってる言ってる。ちょっと短いかな。あ、私も思ったんですよ。ちょっと短い。これショートパンツなのかな。ショートパンツなんだろうけど、うん、だったらもうちょっとデニールの濃いやつ。あ、タイツの方ですね。そうそうそう。そうですね。これデニール。デニール薄めですね。40？ 40ないですね、これ。ない？ないです、ないです。デニール60以上は欲しかったな。そうですね。80でもいいかな。80はもう真冬に履けてる。そうそうそう。私だって120とか履いてるから。真冬は。私3ぐらいだから160履けます。どんだけデニール上がるんだって言うんですけど。ストッキングじゃないよね、それ。それで、もうね、靴下みたいになってる。ね、ちょっと、まあ、短いけど、これ薄いんだよな。でもデザインは可愛いですよね。可愛い。だから濃かったら良かったけど、うん、ちょっとこのデニール問題が、うん、ちょっと警察が出ましたよという。うん、で、りんちゃんは写真だと銀色に見えますけど、うん、あのティザーだと青色のセットが映って、そうだね。青色のお洋服みたいに見えますよね。うんうん、私この髪型がね、すごい一番好きかも。可愛いね。可愛い。本当に赤毛のアンとかの時代のやつ。ちょっとクラシカルな髪型ですよね。そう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 、ティザーだとカラコンもセットの色に合わせて青くして可愛かったなと思って、うん、カラコンとか似合うよね。ね、すごい攻めた服装に一番似合うと思う、うんうん、ちゃんが。そうかもしれない、派手なのが似合いますね。似合うと思う、うんうん、あのはっきりしてるじゃん、お顔立ちも目鼻立ちもしっかりしてるから、はいはい、負けないと思う。あ、確かに、どんだけ派手にしてもちょっと派手担当かもしれないですね、うん、だから合うよ、うん、K-POP っぽいやつは、うんうん、合ってる。りんちゃんすごいいいと思う。で、りんこちゃん銀色のワンピース、これも大人っぽだね。大人っぽいですね。後ろのリボンがね、髪のリボンが可愛いですよ、うんうん、こうエレガントなんだけどブーツ履いて甘辛でっていう、そうだね、感じですよ。なんか編みタイツもちょっとちょっとこれね、あれデニール問題、ちょっとね、編みタイツデニール問題が勃発してます。編みタイツってさ、こうつなぎの部分見えちゃうとエロになるじゃない、はい、あ、うん、なるほど、ね、上まであった方がよかった。そうなの、それか膝下か。あー、なるほどなるほど、うん、微妙な長さですね。そうなの、そうなの、膝下下の方が素肌が多く出てても、うん、多分エロくないと思う。健康的に見える気がする。そうなの、その方が、うん、このね、うん、高さはちょっとね、うん、あー、なるほどね、うん、一生懸命ね、このカジュアルなね、うん、編み上げのスニーカー、はいはい、でなんとかしようとしたんだろうけど、うん、追っつかなかった、ね、追っつかなかった、追っつかなかった。これをもうちょっと短くしていただければ、うん、もうパーフェクト。そうなの、そうなの、ということですね。そうなの、うん、でもりんこちゃんのビジュアルはパーフェクトですよ。もう可愛いの、もうとにかく可愛いですよ。可愛いしか出てこない。ティザー見ても可愛い。可愛いしか出てこない。なんかね、ティザーの方はね、もう可愛い顔顔ばっかり見てたから、今改めてこう、ね、見たらね、まじまじと衣装の方をチェックしたらということですね。そうそうそう。ゆきのちゃん、ゆきのちゃんはもうね、私はもう完全に警察出ますよ。ちょっと上着着てくださいっていう。そうね。上着着せてくださいか。上着じゃなくても中1枚 T シャツみたいな。あ、そうそうそう。あのこれね、シースルー系のやつ1枚つけててもいいよ。あの4運と同じ現象なんですよ。そうだね、ケプラーのね。やっぱり華奢だから。そうそうなんですよ。おばちゃんとしては心配、ね。写真だったらいいんだけどね。髪前に出して、うん、手でもこう。はい、うんうんうん、ね、隠して、はい、これだったらいいのよ。そうなんですけど、うん、踊るとなりましたら、そうなのね、もうね、心配です、ね、話変わってくるのよね。そうそうそう、だから同じよ、写真でこれでもいいけど、踊る時は下の中薄いの1枚、中薄いの1枚重ねてやってくれると安心っていう感じですね。だからもうこれ聞いてると思うから。FNC さんがね、そうそう、この衣装で多分ステージあると思う。やりますよね、サンバで踊ります。その時に一枚薄いのを中に入れてくれたら何でもいいですよと、はい、そう、うん、全然言わない、文句言わない。だってゆきのちゃんは可愛いから。そうそう、そう、薄いの一枚着せてくださいと。で、全体のティーザーもありましたけど、うん、まあ元気よく、そうね、うん、プリキルの若さと元気さが出てたなっていう。サンバディやっぱりいいね。いいですね、うん、でカラフルな感じでポップな MV になりそうかな。そうね、いろいろ入れてくれてるからね、今まで出てきた衣装を組み合わせてパッパパッパ切り替えてやってくれてるし、うんうん、言ったらね、もうなんかね、ちょっとあんまりこうコテコテしなくてもいい、顔が可愛いから。結論、そうそう、この子たち可愛いから。そうそう、可愛いから、あんまりなんか いろいろやらない方がいいと、うん、なんか変に、うん、変な変なするのいらない、変な、なんか変なストーリーとかもいらない、ドラマ仕立てとかもね、いっぱい見せて、いっぱい顔見せてって、うん、そうそう、もうシンプルにしていただければ、うん、そうそう、笑顔が大、はい、ね。で、なんとスペシャル番組の方も放送が決定したということで、うん、2つも決まりました。すごいね、はい、で、ま
まず一つ目は祝デビュープリキルサンバディスペシャルということで、うん、4月29日、うん、スペシャワ TV プラスの方で放送があるそうです、うん、でプリキルのデビューを記念して作られた彼女たちの魅力に迫る特別番組で、デビューシングルのタイトル曲サンバディのミュージックビデオ撮影に密着、さらに団結力と強い決意を高めるために行ったプリキル初のキャンプ映像ですってもう K-POP アイドルの王道キャンプ映像、ね、キャンプは絶対やんないと、はい、初公開、うん、そしてメンバーのコメントも交えたミュージックビデオとともに貴重映像も大公開で、プリキルとしての人生を歩み出した彼女たちのデビュー前の等身大の姿やプロとしてのミュージックビデオ撮影に挑む姿が盛り込まれた本番組をチェックしてほしいということで、でもさあなんでプラス、そうなんですよ、スペシャルプラスいいじゃん、スペシャルでスペシャルはうち入れたんだけどな、スペシャルプラスかスペシャルやってくれよ、そのうちやるのかな、ね、そうなんかねやってくれるといいですけどね、うん、やると思うけどね、スペシャワーの方で、うんうんうん、でさらに日テレプラスの方でもこちらも CS ですけれども、うん、なんでプラスにするかなザ・デイアーティストたちの特別な日ということで、うん、こちらは5月4日水曜日21時から登場します。で今回放送が決まったザ・デイアーティストたちの特別なあの日は、うん、プリキルのメジャーデビュー日となる5月4日にたっぷり3時間放送されるスペシャル番組です。すごいね、すごいですよね、これはプリキルのための番組第3弾みたいなんですけど、なんかシリーズがあるってことですよね、うんうんうん、で第3弾がまあプリキル、すごいね、すごいですよね、うん、まあデビューするメンバー5人と共にオーディションのミッションを振り返っていくと、うんうん、でさらにオーディションが終わってからのプリキルとしての活動に密着した映像も初公開、フルでやったレコーディングのところとかね、うん、あそうですね、うん、とあとデビュー曲のミュージックビデオ撮影日だったり、うん、初めて韓国へ行った日などなど、ええ韓国に行ってたの？そうなの？そこが衝撃なんですけど、私も衝撃だね。そうなんですよ、5人がプリキルになっていく日々の映像を彼女たちと一緒に追っていく、韓国行ってたんですって、え韓国いついつ、ええ MV MV 撮影しに行ったのかな、そういうことかな、ええ何え何でもこれ見ないと分かるんですね、うん、5月4日見てみないとってことはフライデーに会ってるのかな、あフライデー会ったのかな、ね、フライデー大喜びじゃないですか、そうよ、ニヤニヤフライデーが見えるよ、見たい、スタジオにはなんと彼女たちを見守ってきた安村アナも登場していいよ、はい、安村アナはもうね大歓迎、許可してるから、はい、うん、大歓迎ですよ、うん、ちゃんとファンだから、はい、うん、で3時間トークを展開するということで、うん、デビュー曲サンバディ、そしてプレデビュー曲ファンのミュージックビデオも大公開、うん、でさらにデビュー曲のカップリング曲アメイジングガールズのパフォーマンスビデオも初公開、これ楽しみ、すごいもう盛りだくさん、設定衣装違うしね、あそうですね、うん、スタイリングも違いますよね、そうだよね、うん、あいいね、すごいもんね、すごい3時間ですよ、すごいね、これはめちゃくちゃ楽しみですよね、うん、はい、でいよいよ明日はサンバディの MV 初公開ということで、うん、どんな MV になるか楽しみですね、うんうん。